今、ロシアとウクライナの戦争によって、この美しい国を直接訪れることは叶いません。しかし、ウクライナは長い歴史と豊かな文化、そして広がる自然の美しさに満ちた場所です。戦争が終わり、平和が訪れたその時、ウクライナの街並みや大地が、再び私たちを迎え入れる日が来るでしょう。命がけで自由を守る人々の国を、私たちは忘れません。いつの日か、自由と平和を取り戻したウクライナの大地を歩き、その美しさと歴史に心を打たれる瞬間を、あなたにも、ぜひ感じてほしいのです。平和を祈りながら、その日を待ちましょう。10位リビウ歴史地区。リビウは、ウクライナ西部に位置し、ヨーロッパの歴史的な都市の中でも、特に魅力的な場所の一つです。この町は中世からの歴史を色濃く残しており、リビウの旧市街は、1998年に、ユネスコ世界遺産にも登録されました。旧市街にはバロック様式やルネサンス様式の建築物が多く存在し、まるで時を遡ったかのような雰囲気を味わうことができます。視聴者の塔からは、街全体を一望することができ、特に夕暮れ時には、街を彩る明かりがとても美しく、写真撮影にも最適です。リビウオペラ座も観光名所として非常に人気があり、内装の豪華さとクラシック音楽の伝統的な公演が魅力です。また、リビウはウクライナのカフェ文化の発祥地としても知られており、19世紀から続く古いカフェで地元の伝統的なコーヒーやスイーツを味わうことができます。さらに、街の至るところにある美術館やギャラリーでは、ウクライナのアートや歴史について学ぶことができるため、歴史や文化に興味がある旅行者には特におすすめのスポットです。9位ホルチツァ島。ホルチツァ島は、ウクライナ最大の川であるドニプロ川に浮かぶウクライナ最大の川中島で自然と歴史が融合した特別な場所です。この島はウクライナの歴史においても重要な役割を果たしており、特にコサック文化の発祥地として知られています。17世紀にはコサックの本拠地であり、その歴史的背景からウクライナの独立や自由への象徴ともされています。現在、ホルチツァ島には博物館や歴史的な再現村があり、観光客は当時のコサックの生活様式や戦闘訓練の様子を体験することができます。また、自然も豊かで、島全体が国立自然保護区に指定されているため、ハイキングやサイクリング、ボートツアーを楽しむこともできます。特に夏の時期には、島を訪れる人々が増え、自然の中でのアウトドア活動やピクニックを楽しむ家族連れが多いです。ウクライナの自然と歴史の両方を一度に楽しめる場所として、ホルチツァ島は観光客にとって必見のスポットとなっています。8位キエフペチェルシク大修道院。ウクライナの首都キエフにあるキエフペチェルシク大修道院は、ウクライナ正教の中でも特に神聖視される場所であり、東ヨーロッパで最も古い修道院の一つです。この修道院は1051年に設立され、長い歴史の中で多くの宗教的な儀式や活動が行われてきました。ユネスコ世界遺産にも登録されているこの場所は、ウクライナの宗教的中心地として、巡礼者や観光客にとって非常に重要なスポットです。大修道院は広大な敷地を持ち、壮大な金色のドームを持つ大聖堂や美しいフレスコ画で彩られた内部が特徴です。また、この修道院のもう一つの特徴は地下洞窟群です。この洞窟には、古代の修道士たちの遺体がミイラ化された状態で安置されており、訪れる人々に深い神秘感と敬意を与えます。洞窟内は非常に暗く静かで特別な雰囲気を持つ場所です。また、修道院の高台からはキエフの美しい景色を一望でき、特にドニプロ川を見下ろすパノラマビューは圧巻です。キエフペチェルシク大修道院はウクライナの歴史、宗教、建築に興味がある人にはぜひ訪れてほしい場所です。7位カメネツポドリスキー城。ウクライナ西部のカメネツポドリスキーに位置するこの城は、ウクライナの中世建築の象徴とも言える存在です。カメネツポドリスキー城は、14世紀に建てられ、要塞としての役割を果たしてきました。高台に位置し、ドニエストル川の峡谷に面しているため、戦略的に非常に重要な場所でした。城は長い歴史を持ち、多くの戦争や侵略を耐え抜いた堅牢な要塞として知られています。現在では、観光客に開放されており、城内を自由に探索することができます。城の中には博物館もあり、中世の武器や防具、日用品などが展示されています。また、城の塔に登れば、周囲の峡谷や街の美しい景色を一望することができ、歴史と自然が融合した独特の雰囲気を味わうことができます。特に、夏には中世フェスティバルが開催され、観光客や地元の人々が中世の衣装を着て、騎士のトーナメントや音楽パフォーマンスを楽しむ姿が見られます。こ
この時期に訪れると、まるでタイムスリップしたかのような体験ができ、家族連れや歴史愛好家にとって非常に人気のスポットです。6位オデッサのポチョムキン海岸。オデッサは、ウクライナ南部の黒海沿岸に位置する美しい港町で、その象徴的な観光スポットとして知られているのが、ポチョムキン海岸です。この海岸は、オデッサ市の中心部から黒海へと続く全長192段、幅30メートルの巨大な階段で、19世紀に建設されました。この階段の特筆すべき点は、そのデザインにあります。遠くから見ると、視覚的な錯覚によって階段がより長く、壮大に見えるようになっているのです。実際、上から見ると階段が狭く、下から見ると幅広く見えるという興味深い視覚効果が施されています。ポチョムキン階段は映画戦艦ポチョムキンの中で革命の象徴的なシーンが撮影された場所でもあり、世界的にも有名な場所です。この階段を訪れることで映画史やウクライナの歴史に触れることができます。また、階段の上からはオデッサの美しい海や港を一望できるため、観光客にとって写真撮影スポットとしても人気です。階段のふもとには港が広がり、クルーズ船やヨットが停泊する様子を楽しむことができるため、のんびりと海辺を散策するのもおすすめです。オデッサは観光名所が集まっているだけでなく、夏にはリゾート地としても賑わい、多くの旅行者が黒海沿いのビーチでリラックスします。歴史と海辺のリゾート気分を同時に楽しめる場所として、オデッサはウクライナ観光のハイライトとなっています。5位チェルニウツィ大学。ウクライナ西部にあるチェルニウツィ大学は、その美しい建築で知られています。1875年に設立されたこの大学は、バロック、ビザンティン、ロマネスク様式が融合した独特の建築スタイルを誇っており、訪れる人々を圧倒します。かつてのオーストリア・ハンガリー帝国の影響を受けた建物は、まるで宮殿のようで、大学キャンパスでありながら、観光地としても非常に人気があります。チェルニウツィ大学の中心的な建物であるレクター棟は、ユネスコ世界遺産にも登録されており、特にその壮麗な赤レンガの外観と内装の美しさは一見の価値があります。内部には精巧なモザイクやステンドグラスが施されており、まるで中世ヨーロッパの宮殿のような雰囲気です。大学内には美しい庭園も広がっており、特に春や夏の季節には花々が咲き乱れ、訪れる人々にリラックスできる空間を提供しています。観光客は大学内を自由に歩き回り、建物の美しさを楽しんだり、ガイド付きのツアーに参加して、大学の歴史や建築について学ぶことも可能です。チェルニウツィは大学都市であり、学生が多く集まる活気のある場所でもあります。カフェやレストランも多く、地元の文化や食事を楽しむことができるため、歴史や建築だけでなく、現代のウクライナ文化に触れたい旅行者にとっても理想的なスポットです。4位ソフィア大聖堂。ウクライナの首都キエフにあるソフィア大聖堂は、ウクライナの宗教的歴史的遺産の中で最も重要な場所の一つです。11世紀に建設され、ビザンティン建築とウクライナバロック建築が融合した壮大な建物で、ウクライナ最古のキリスト教建築の一つとして知られています。ソフィア大聖堂は、キエフ大公国の時代にキリスト教が広がり、ウクライナが文化的宗教的に発展した象徴です。1990年にはユネスコ世界遺産に登録され、国内外の巡礼者や観光客が多く訪れています。大聖堂の特徴は、その見事なフレスコ画やモザイクです。特に、内部の壁一面に描かれた宗教画や金色に輝くモザイクの装飾は圧倒的な美しさを誇ります。大聖堂内では、キエフルーシ時代の宗教的儀式や歴史について学ぶことができ、ウクライナの文化や宗教の発展に興味がある人々には特に魅力的な場所です。また、大聖堂の主楼に登ることができ、キエフ市街の絶景を眺めることができます。主楼からは、キエフの街並みとドニプロ川を挟んだ美しい風景が広がり、特に夕暮れ時には絶好の写真スポットとなっています。ソフィア大聖堂は、ウクライナの宗教と歴史の象徴的存在であり、キエフ観光において見逃せない場所です。3位チェルノブイリ。チェルノブイリは、1986年に発生した世界最大の原子力事故の現場として知られています。現在、事故後の放射線被害を避けるために立ち入りが制限された排除ゾーンとして観光ツアーが提供されています。このツアーは非常に特殊でありながら、ウクライナを訪れる多くの観光客が興味を持つ場所です。チェルノブイリでは、事故当時の様子をそのままに残した建物や廃墟となった町、プリタチを見学することができます。特に有名なのは、遊園地の観覧車や廃校の跡地など、かつての賑わいが感じられる場所が、静かで不気味な雰囲気を醸し出している点です。ガイド付きツアーでは、
事故の背景やその後の影響について詳しく説明され、放射線の安全管理も徹底されています。映画やドキュメンタリーでも取り上げられたことから、世界中から多くの人々が訪れるようになりました。チェルノブイリは、単なる観光地ではなく、人類が技術と自然の力に対してどれだけ脆弱であるかを思い出させる場所でもあります。訪問者は、原子力発電の危険性や環境破壊の影響について考えさせられるため、非常に感慨深い体験ができるでしょう。2位、キエフの独立広場。キエフの独立広場は、ウクライナの現代史において非常に重要な役割を果たしてきた象徴的な場所です。この広場は、ウクライナの政治や社会的な変革の中心地であり、2004年のオレンジ革命や2014年のユーロマイダン運動の舞台としても知られています。これらの運動は、ウクライナが独立を守り、ヨーロッパとの関係を強化するために戦った市民の努力を象徴しています。独立広場は、キエフの中心部に位置し、様々な建築物や記念碑に囲まれています。特に目を引くのは、広場の中央に立つ自由の柱です。この柱の上には、ウクライナの自由と独立を象徴する金色の像が立っています。また、広場の周囲には、ホテルやショッピングセンター、レストランが立ち並び、観光客にとっても非常に賑やかな場所です。独立広場は、昼夜を問わず観光客が集まる場所であり、特に夜になると広場はライトアップされ、美しい光景が広がります。また、ウクライナの国民的行事や祝祭日には、広場で大規模なイベントが開催され、多くの市民や観光客が集まります。独立広場を訪れることで、ウクライナの現代史や市民の勇気を感じることができるでしょう。広場周辺には多くのカフェやレストランがあるため、観光の合間に一息つきながら、ウクライナ料理を楽しむのもおすすめです。独立広場は、ウクライナの自由と誇りを象徴する場所として、歴史や文化に興味がある旅行者にとって必見のスポットです。1位、カーベンチャツィのトンネル。ウクライナ北西部に位置するカーベンチャツィ村にある愛のトンネルは、まるで絵本の中に迷い込んだかのような美しい場所です。このトンネルは、実際には木々が両側からアーチ状に覆いかぶさってできた緑の回廊で、鉄道の線路に沿って自然が作り上げた奇跡の景観です。愛のトンネルは、特にカップルや新婚旅行者に人気のスポットで、そのロマンチックな雰囲気から愛のトンネルと名付けられました。地元の伝説によれば、カップルがこのトンネルを手をつないで歩くと、願いが叶うと言われています。四季折々の自然の変化も、またこの場所の魅力で、春や夏には緑が生い茂り、秋には鮮やかな紅葉がトンネル全体を彩ります。冬には雪が降り積もり、まるで白銀のトンネルのような幻想的な光景が広がります。また、このトンネルは自然だけでなく、現役の鉄道路線でもあり、時折貨物列車が通るというユニークな一面もあります。列車が通る際、木々がその形状を保ち、アーチ状のトンネルが絶えず、形成されていることがわかります。愛のトンネルは、ウクライナを訪れる旅行者にとって、一度は訪れたいスポットであり、その美しさと、ロマンティックな雰囲気は、SNS でも多くの人々にシェアされています。恋人や家族と一緒に、自然の中で心温まる時間を過ごしたい方には最適な場所です。ウクライナの美しさ、歴史、そして文化を少しでも感じていただけたでしょうか。今は直接訪れることが難しい状況ですが、平和が訪れた時、この国が再び輝きを取り戻すことを信じています。ウクライナを愛し、その未来を願う私たちだからこそ、いつか自由な空の下で、この美しい国を歩ける日が来ることを待ち望んでいます。最後までご覧いただきありがとうございました。皆さんも、ウクライナの平和を共に願っていただければ幸いです。それでは、また次の動画でお会いしましょう。